にちは。今日は我が家の台所を紹介します。玄関から台所を見るとこんな感じです。これはいつも料理を作る時にこの辺りから動画を撮っています。それではまずキッチンの左側から紹介します。我が家のキッチンは結構フィンランドの典型的なキッチンで、こんな感じで食洗機とオーブンがついています。で、ほとんどの食器は食洗機で洗っていて、で壊れやすいものだけここで洗って上の乾燥棚で乾かしています。でこの乾燥棚もフィンランドの台所によくある棚です。シンクの下はゴミ箱とかリサイクルできそうなものを集めています。で紙袋はね、一応捨てずに集めていて、で紙のゴミ類を捨てる時の袋としてよく使っています。台拭きはね、スーパーで買える自分で長さを調節して切って使えるタイプを使っています。シンクの横の台は台所にいる時に一番よくいる場所なので、好きなものを目の前に置くようにしています。例えば結婚した時にいただいたイタラの花瓶だったり、私の祖母の茶碗を置いています。でこの可愛いキノコは実は飾りだけじゃなくてスパイス入れと楊枝入れになっています。下は食洗機で、このね隣の棚にはスパイスが入っています。愛媛出身だからみかんの箱があります。でこれはシナモンロール用のカネリです。隣の棚には文房具、紙、玄関に置くスペースがないので、ここにサングラスとか置いています。でね、ここにあるのはビタミンです。今からの時期、これはフィンランドに住むなら結構大事なものになります。こっちにあるのは娘用のクマのグミタイプのビタミンで、これがね結構美味しいから私もたまにこっち食べてます。でこのちっちゃい方は大人が食べているビタミンです。でこっちは娘が大好きな食後に食べているキシリトールのタブレットがあります。これはねいつもお土産におすすめしているキシリトールです。こんな感じでラムネみたいな感じでね、甘くて食べやすいです。味も美味しい。で棚の下はもう一つ小さな台があります。ここにある植物は夫の家族から受け継いだものです。でこの植物の後ろに隠れているのはカルシファーこれは友達からもらったものです。でこのまた後ろに隠れているのは大好きなベアです。で私はね学園アリスっていう漫画が本当に大好きで、日本に住む学園アリス好きなお友達がこのベアをね、娘が生まれた時に送ってくれました。で娘もこのベアが好きだから、たまに台所からいなくなってリビングだったり娘の部屋だったり玄関の扉の前とかいろんなところに出没してます。それで下の棚にはハンギングバスケット、これは最近自分が編んだものです。でこのバスケットの中に料理本といちごの鍋敷を置いています。下の棚は上から鍋敷などのキッチン用品の収納を、お菓子作り用のもの、ランチョンマットで、その下にもっと調理用の器具があります。続いて台所の右側を紹介します。でね、ここにかなり大きな冷蔵庫があるんだけど、このアパートに引っ越す前からあったものです。
でこのキッチンのいいポイントはこんな風に収納するスペースが結構あります。まず右側の上と下、これはどちらも掃除用具を収納しています。でこの掃除用具の前にあるのが、これもまた自分で編んだいちごのトートバッグです。これはね可愛いからいつもここに飾ってます。見える位置に飾ってます。でこの右が冷凍庫で左が冷蔵庫です。冷蔵庫の中はこんな感じ。なんか特に面白いものはないかな。でもねこのヨーグルト、これヨーグルトなんですけど、フィンランドに引っ越した時に面白いなって思いました。牛乳みたいな箱にぎっしりヨーグルトが入ってます。で冷蔵庫の上にはトイレットペーパー、キッチンペーパー、その隣は段ボール箱とか説明書を保管しています。で冷蔵庫の隣にあるのはパントリーです。普段はもうちょっとぐちゃっとしてるんだけど、今日は動画用に事前に綺麗にしました。上から順番にスナック、次がベーキング用品、和食系で、その他と一番下が緊急用の食材です。前もちょっと紹介したかもしれないんだけど、このリーシカックが美味しいし、ポテチとかよりはねヘルシーだから娘がよく軽食代わりに食べてます。で今あるのはピザ味かな。これはリーシカックと普通にチーズとハムとかキュウリとか乗せて食べても美味しいです。で他に面白いのはあるかな。このパン、これはオーブンで焼いて食べるタイプのパンです。こういうのもあんまり日本にないんじゃないかな。次に紹介するのは私が台所で一番好きな食器棚のコーナーを紹介します。大体の食器は下に収納してて、上はガラス系とかマグ系とかを収納しています。この食器棚の、ね、真ん中にあるテーブルにコーヒーメーカーとか電子レンジ、ケトルなどを置いています。でこのコーヒーメーカーはフィンランドの家庭でよく使われているタイプのモカマスターっていうブランドです。これは結構北欧で人気のあるコーヒーメーカーらしい。でケトルの横には三村姉さんのピッチャーがあります。左側には白樺のカゴを置いています。ハンドクラフトとか好きなんですけど、趣味の時間によくキッチンにいるので、この自分のね趣味用品もこのカゴに収納しています。で上の食器棚は見てわかると思うんだけど、収納場所が全体的に見えるので、なるべく可愛く飾ろうとしてます。で左側には植物、フリーマーケットで見つけた食器、インコの写真を飾っています。中央の棚は開けるとこんな感じ。下の段は自分の目線だから、一番好きな食器とか飾りたいものを飾るようにしてます。例えばこれは今年買って本当に良かったアラビアのスープ皿です。でこの棚の上は薬入れを置いたり、でその上にはキャンドルとか食器、ストロー、水やり用のジョウロで、その上は今は使ってない食器を飾っています。でこっちの扉がある棚にはグラスやマグを収納しています。結
構ね YouTube を見てくれてる方と持っている食器が被ったり、なんか趣味が似ているところがあるので、今日はその中から秋冬におすすめのムーミン食器を紹介しようかなと思います。まず最初に紹介するのはこのリトルミーの緑色のヴィンテージマグです。これはね、ちょうどフィンランドのスーパーで復刻版が販売されていて、結構話題になってるマグです。で、こっちのオリジナルのマグは1999年から2007年にかけてと2011年に販売されていました。こんな感じでね、秋冬にぴったりの落ち着いた色合いで、黒のワンピースを着たミーが滑り台を滑ってるのかな、なんか楽しそうな姿が描かれています。次におすすめなのがこちらのウィンターマグ。これはムーミンのスノーホースマグです。2016年の冬に販売されたもので、迫力のある雪の馬が描かれています。このマグ可愛いなって思うのが、北欧らしい雪景色が描かれていて、で我が家のね、窓から見る冬の景色に似ているところもあって気に入ってます。でちなみにマグ以外にもボールもあって、これでね冬の朝食とかとったらもう最高の一日が始まるんではないかと思います。で次はこっちのムーミングラス。これはね今年2024年に発売されたミスティカルフォレストっていうのかな。でアラビア初のムーミンのガラステーブルウェアコレクションで、季節問わず使えるような可愛いグラスセットです。で最後は動画で紹介してた三村姉さんのピッチャーです。これは2012年から2015年にかけて発売されたもので、こんな風にリラックスしている三村姉さんが描かれています。もちろんねこのままピッチャーとして使っても可愛いし、私みたいに花瓶として使ってもテーブルに飾っても可愛いかと思います。でね、今紹介した食器は全てフィンランドのオンラインサイトから届いたものです。ムーミンのマグを集めてる人だったら知ってるかもしれないんだけど、ムーミンムキットラハクシっていうフィンランドのオンラインショップです。このお店は廃盤になったムーミンのアイテムに特化していて、でね、店舗ではもう入らないようなそんなレアなムーミンマグを見つけることができます。でね、私も娘のためにこのピンク色の小さなマグを見つけました。でこっちにある青いのがもともと夫が子供の頃から持ってるムーミンポイカっていうマグで、どちらも90年代くらいに販売されたのかな。でこれはフィンランドのヴィンテージの食器専門店の方から聞いたお話なんだけど、昔のアラビア食器って一式販売されていた時期があって、販売されていたものを家族が受け継いで、足りない食器をね食器専門店のお店で探して購入するっていう方が多いって聞いたことがあります。でこういう古いものをね大事に自分で集めてでも使うっていうのがとっても素敵な考えだなと思って、でこの夫の持っていた青色のマグとセットになるように娘にもこのピンク色のマグを見つけました。でムーミンムキットラハクシさんは本当にたくさんのムーミン食器があるから、ムーミン好きの人とかコレクターの人とかいたらぜひ一度見てほしいサイトです。で日本語でも対応してるから、わからないことがあったらお店の人にも聞けるし、フィンランドからだけど安心してお買い物ができるようなそんなお店です。で概要欄にもねリンクを貼っておくので、気になる方はぜひ見てみてください。でそして次は台所のルームツアーに戻って、次は食器棚の右側を紹介します。でこれは動画を見てくれている方はわかると思うんですけど、ここに小さなカフェスペースを作っています。でね、いつも3種類くらいのコーヒーを用意していて、でその日の気分に合わせて選ぶようにしています。でちなみに一番リピートしているコーヒーはパウリングのブラジルっていうコーヒーです。これはね飲みやすくて味も良くて、これだけはいつも買うようにしています。
でこのカフェスペースの上はピクニック用のカゴを置いてます。でその上はグラス類かな、グラス系で、次は食器棚の下を紹介します。一番上の棚は左からカトラリーと、で右側はまな板とかラップとか細かいキッチン用品を収納しています。でここは特に面白いものはないけど、強いて言うならこのハローキティのね扇子をなぜか母からもらったので、これを置いてて、でここにあるのは魚のステンレスソープです。で中央の棚は食器と保存容器を収納しています。で食器はねフィンランドらしくだいたいアラビア食器です。でこっちの小皿は祖母が使っていたものもあります。でここにある食器はだいたいいただき物かフリマで購入したものです。中古の食器です。落ち着いた色の食器がすごい好きで、白とか茶色とか緑とかそんな感じの色の食器が集まってます。で一番下の棚には、左側はこんな模様替え用のものだったり、右は大きめの食器とかその他置く場所がないものを置いてます。私は本当に模様替えが好きで、忙しくなかったら季節ごとに 1,2 回模様替えするレベルで模様替えしてます。棚の左側はタオルを収納しています。で今年の夏からここでキノコも栽培しています。これはねもう1回収穫できて、2回目の収穫を待っているところです。でちなみにこのタオルの箱は自分で作りました。次は食器棚の隣の棚を紹介します。この上に丸い時計を置いていて、下に調理器具用の棚を置いています。この棚はねもともとリビング用に買ってたんだけど、調理器具用にいいかなと思ってリビングからお引っ越ししてきました。で棚は IKEA のノールドシーサーシリーズっていう棚です。でこれもね中古で買いました。棚の上には今はコーヒーカップとか植物を置いています。このコーヒーカップがねとっても可愛くて、これは今年買ったアラビアのキルシカっていうシリーズです。さくらんぼって意味のシリーズです。で棚の左側は趣味のもの、編み物とかトレイを置いています。で棚は上から鍋とかフライパンとかボウルを置いています。このボウルのね上にあるカバーは自分で編んだものです。ここにあるボウルはだいたい IKEA のものかな。で最後、棚の反対側はダイニングテーブルを置いています。このテーブルはね、このアパートに引っ越す時に夫といろんなお店を巡って買ったものです。思い出のある机です。今は一番ちっちゃくなってるんですけど、中央が開くようになってて、で板が2枚くらいあるのかな。これでサイズ調節ができます。椅子ももうちょっとあって、お客さんが来た時とかは広くして使えるような机です。でテーブルの下には IKEA のラグを敷いています。このテーブルがちょっと硬い感じがするので、自然素材のラグを下に敷いて全体的に柔らかい雰囲気に見えるようにしています。で今はね洗濯中だからないんだけど、最近はよくテーブルクロスも使っています。でテーブルの中央には植物と、あと飾り用のキャンドルを置いています。最後にぐるっと回ったらこんな感じです。
今日紹介したアイテムの情報は動画の概要欄から確認できます。気になるものとか、あとこんな動画が見たいっていうリクエストがあればコメント欄で教えてください。動画をご視聴いただきありがとうございました。それではまた来週の Vlog でお会いしましょう。